はい、今日はですね、うちの北条さんに来てもらいました。どうぞ北条さん、こんにちは。こんにちは。北条さんは今働いて何年目ですか？私はかれこれ5年目、5年経ちますね。5年経って6年目。今度6年目です。6年目。はい。はい、入った時は、障害者手帳、統合失調症を持ってた。はい。で、障害者手帳1級だった。はい。体重は何キロぐらいだったんですか？82キロです。体重は82キロ。はい。あー。で、今は5年経って、しっかり仕事してたらどうでしょう。今スーパーライト級ですね。スーパーライト級。はい。おお。っていうことは62、3キロってとこですか。64です。64キロ。ああ、いいっすね。薬も減ったんですか今。薬も減りましたね。薬減って。はい。で、障害者手帳何級になったんですか？障害者手帳今3級です。おー、いいっすね。やった。障害者手帳返しちゃいますか？じゃあ。そうですね、障害者手帳返しますね。はい、はい、いいっすね。じゃあ今からこれからの北条さんの目標は何でしょう？まずキックボクシングで、はい、プロ契約を結ぶこと。おお、いいっすね。そのために、はい、水泳やって、はい、あとロードバイクやって、はい、マラソンやって、はい、体を鍛えて、はい、混合力士仁王像のようになる。おお、いいっすね。はい、あれこう、おじさんここついてるのは何ですか？これですか？口元なんかオレンジがついてますね。これ何？分からない。でも北条さんもこんなブラック企業によく働いてますね。そう、ブラックようこそって感じかな。ホワイトいらない。ブラックいらない。ダーク、まあダークかね、ブラックだね、この会社は。それから構成したりなんだかんやしてホワイトになるっていうね。はい、あのそういう果敢な勇猛なチャレンジャーが来てほしいなと。あ、いいっすね。全国世界中から来てくれれば。面白いですね。面白いですよ。はい、北条さん、今日はありがとうございました。ありがとうございました。はい。